確認学校スクール先生ティーチャー友達フレンズ机です It's chair 黒板ブラックボード教室クラスルームチャイムベル確認昼ご飯ランチご飯ライス勉強スタディスパイスお父さんファダーお母さんマダー兄弟ブラダー家族ファミリー手がかりクルー言えたかけた一つずつチェックして GO 覚えたらテストもシャイン